これを見つけたあなたへ、ここから始まる奇跡。うわ。あなたの思いがむくむくと膨らんでいきます。そんな環境が整えられていくでしょう。アドバイスカードです。はい、こちら。それは急に叶っていきます。ぜひ自分を信じてください。そして届いているメッセージ聞かせていただきます。すべて揃ってくるよ。今までしてきたこと、そして今、あなたがあなたであること、これから歩いていく道のり、すべて最善であると信じてください。自分を整えて、自分の声を聞いて、自分を生きる、そう決めた時に、新しく、そして懐かしい道がきっと始まっていきます。ますますあなたがあなたでありますように。